皆様ごきげんよう、案内人のワンダーです。今回からはジョセフさんが火曜日恒例の予言とは別に配信した、バババンガの2024年以降の衝撃的な予言を数回に分けてご紹介します。バババンガの2024年以降の衝撃的な予言。バババンガは神秘的で目は見えず、世界から不思議がられていました。2024年についての恐ろしい予言は不思議な形で封印されたまま残されてきました。彼女の予言は背筋が凍るほど正確で、その未来への洞察力は2024年以降にどうなるのか知りたい人たちに深い共感を与えるでしょう。バババンガは1996年に84歳で他界しました。彼女の予言はこのタイムラインにおいて封印を解かれつつあり、世界中の人たちを驚嘆させています。どうしてバババンガの予言はそこまで特別な響きを持っているのでしょうか。私がその2024年以降の予言に隠された秘密の封印を解こうと思います。どのようにそれが私たちの生活に関わってくるのでしょうか。彼女は1911年1月31日に当時オスマン帝国の一部であったストルミツァで生まれ、ヴァンゲリア・ディミトロバという名前でした。後にバババンガと呼ばれます。貧しい家庭の出身であり、バルカンのノストラダムスとして有名になる前のブルガリアでの人生は、小さな乾村で農民の親の元で苦労して生活していました。彼女には何人かの兄弟がいましたが、密接な地域社会の中で子供時代は大変でした。彼女の後の精神的な傾向は地域の伝統に根ざしていました。彼女は視力を失いますが、それが彼女の人生を一変するような見返りをもたらします。その悲劇はバンガが12歳の時に襲いましたが、激しい竜巻が彼女の村に到来し、彼女は吹き飛ばされて地面に叩きつけられました。それは単なる作り話にも聞こえますが実際に起きた出来事で、彼女は泥と石に覆われた状態で救出されその時に負った傷は彼女の人生を変えてしまうことになったのです。懸命の治療にもかかわらず彼女に視力が戻ることはありませんでした。そして徐々に完全に見えなくなってしまったのです。この悲しい出来事は彼女の人生の転機となり、目が見えなくなった代わりに別の感覚が研ぎ澄まされました。普通ではない感覚を覚えるようになり、彼女は村で起こる出来事を予言するようになったのです。例えば動物を見つけたりちょっとした病気を予測したりという感じです。そのうちに彼女の超現実的な才能の評判が立つようになりました。彼女は未来を垣間見ることができたのです。それは2024年の恐ろしい出来事とそれ以降の予言も含まれます。これらの事実を理解して彼女のペトリッチにおける信じられない人生を見てみましょう。彼女についての噂は瞬く間に広がり、周囲の人々は人生の行く先とヒーリングを求めて彼女に会いに来るようになりました。ペトリッチにある彼女の小さな家は救いを求める人たちにとっての聖域となりました。彼女の予言とハーブによる治療により盲目であっても前進できるようになりました。彼女のやり方はシンプルでしたが奥深いものでした。訪れた人によれば彼女が手をかざした瞬間にその人の人生を詳細に言い当てたそうです。そして未来を不気味なまでに言い当てました。彼女の助言は時にはハーブの処方や祈りそして食材などにも及びました。バババンガに対する関心は村の外にまで広まり、彼女は世界的なセンセーションを巻き起こしました。彼女の名声は国境を越えて広まり、国同士の陰謀の対象にもなりました。20世紀後半には政治家や政府高官そして有名人までもが彼女の元を訪れ、自分自身のことや世界情勢を尋ねました。彼女の正確な予言はメディアにも伝わり、その神秘的な能力には称賛と疑いの目の両方が向けられました。
その有名な予言の中には世界的に重大な出来事も含まれ、例えばソ連の崩壊や大災害、テロリズム、そして2001年のワールドトレードセンターへの攻撃も含まれます。彼女の予言にはトランス状態で発したものもあり、断片的で象徴的なメッセージが降りてきたそうです。それらの予言を訪問者に解釈して伝え、時には詩や暗号のような言葉で語りました。それを解釈するのに何年もかかるものもあり、それがさらに彼女の伝説に神秘性やオーラを際立たせ、周囲の人たちは彼女の予言の解釈に苦労することもありました。彼女が残した2024年の予言は世界中の人々を虜にして離しません。では彼女が2024年について何と言ったかについて見てみましょう。2024年に入りいくつかの予言が再び注目され、環境の危機や重大な世界外交の変化は特に解釈の面から2024年の予言は印象深いものとなっています。恐ろしい気象変動に見舞われ、世界の主要国を含めて政策面で注目すべき出来事があるというものです。これらは地球の状況や人類へのインパクトの面から長期的な警告となっています。2024年についてのババヴァンガの有名な予言として巨大地震の可能性について述べています。それは実際の地震という意味だけでなく国際政治が揺さぶられると解釈できます。彼女の予言は時には暗号をめいており、その言葉はどれだけ国々が関連しまた統治されているかを再認識する必要があります。恐ろしい実態であるにもかかわらずそれらの予言の信頼性を疑わざるを得ない場合もあります。一方私たちには真偽を知る術はないものの、彼女の今までの予言が正確であることから2024年以降の背筋が凍るような予言を深掘りしてみます。彼女の過去の予言とその正確性は分析するに値します。ババヴァンガをめぐる陰謀論は過去の予言が正確であると思われているところから来ています。学者や彼女の信奉者は、過去の予言を細かく調べてその頭角を調査しています。彼女の予言が正確であることは彼女の支持者から議論され、反対派はその多くの予言が曖昧である点を指摘します。予言は何通りにも解釈でき、研究者はそのパターンを調べています。彼女の正確な予言は大規模災害や重大な政変についてであり、広範囲に影響を与え歴史的に記憶されるものが多いです。例えば彼女はロシアの潜水艦が2000年に呪われると予言し、それが正確に的中しました。ババヴァンガは1980年に恐るべき予言を残しており、呪われた都市が破局によって沈み、悲しみの衝撃波が全世界を覆うと予言しました。彼女の前もっての警告は2000年8月に188人が搭乗する潜水艦が沈没し犠牲になることで的中しました。そして世界はその信じられないような重大な犠牲に喪に服しましたがそれだけでは終わりませんでした。ババヴァンガは911についても予言しており、控えめに言ってもとても恐るべき言葉であり、1989年に忘れがたい予言を残しました。恐ろしい予言でアメリカにとって不気味な未来であり、鉄の鳥に襲われ人々に落ちてくるという内容です。また彼女は狼たちが森の中で稲なき無実の血が流れると言いました。彼女の信奉者によればそれはハイジャックされた飛行機により世界的な危機が訪れると解釈できるとのことでした。これは特に目立つお話であり、彼女が言った森という言葉はジョージ・ブッシュを表していると言われています。彼はアメリカ軍という狼を指揮してテロとの戦いを宣言しました。この震撼すべき予言はアメリカ全体にとって暗い現実となり、痛みを伴う影と絶望をもたらしました。巨人のようなビルはその時に倒壊しました。この事実によりババヴァンガの語る言葉は実際の予言であると人々に浸透するようになりました。
またその予言の曖昧さが彼女の予言に不思議な恐怖感を与えたのです。彼女は予言により熱狂的に迎えられるようになり、その言葉や予言に含まれるテーマ性にも世界は興奮させられました。彼女の予言は幅広い分野に及んで独特の雰囲気を帯び、世界へこれから起こる出来事を暗示していました。いかがでしょうか。日本では竜巻はあまり発生しないので、竜巻に吹き飛ばされるのは想像もできませんが、さぞかし壮絶な体験だったことでしょうね。こちらで配信できないお話や、審査に落ちて配信できなかった動画などはメディアブルで配信中です。概要欄にリンクがありますので、ぜひ一度訪れてみてください。今回の動画、気に入っていただけたらチャンネル登録、グッドボタン、コメントいただけたら励みになります。最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。